ロック、メタルのニュース、断鉄砲をお届けします。本日の断鉄砲は、ベビーメタル、シックニューワールドでずっと模写真ラッシュ。アメリカ、ラスベガスで開催のフェス、シックニューワールド。開催2回目となる2024年度は、ベビーメタルが出演することもあって、日本人も大注目するフェスとなりましたね。日本から行ってきた人も結構な数がいた模様。そんなシックニューワールド2024でベビーメタルは恒例の共演者とのずっとも写真を撮ってきています。その写真を見ていきましょう。まずはブリングミーザホライズン。もうすっかりおなじみの組み合わせですね。このシックニューワールド2024で日本以外の国で初めてのキングスレイヤーのライブでの共演が実現したことでも話題となりました。続いてはポリフィア。昨年初めてずっとも写真を撮りましたね。これで2度目のずっとも写真ですね。この1ヶ月後には日本での共演が控えていますね。続いてはスピリットボックス。こちらは今回が初絡みですね。グラミー賞のメタル部門にノミネートされていたことでも話題になってたバンドですね。さらにはバッドオーメンズ。6月にフランスでベビーメタルと共にコーヘッドラインショーを行うバンドですね。ここで初絡みとなりました。そしてなんとあのバンドまで。スリップノット。過去にスリップノットとはコディと V マンと写真を撮ったことがありますが、バンドメンバーほぼ全員揃ったずっとも写真はこれが初めてですね。次はぜひノットフェスで共演してほしい2組です。ノットフェスでの共演のチャンスをずっと逃していますからね。ベビーメタルの公式 SNS に上がっている写真はこれで以上ですが、実際は他にもまだまだずっとも写真があったりします。上げ出したらキリがないほど今回のフェスではたくさんフォトセッションをしていますね。 X や Instagram でぜひ検索してみてください。以上、本日の断鉄砲でした。